飛行機降りてすぐに心折れかけた。今日から留学スタート。無事飛行機に乗れた。機内は寒くてジャンパーを着た。映画を見たり寝たりしてたらもう到着してた。降りた瞬間異国の匂いがした。あ、ほんまに来たんやなって実感した。まずはビザの手続き。けどビザの場所がどこかわからん。不安でずっと心の中で大丈夫かなってつぶやいてた。なんとかビザ完了。でも人多すぎて全然進まん。ようやくゲートを抜けて一安心。荷物を取りに行ったらレーンにない。遅すぎて道に置かれてた。寮までの無料送迎を使うことに。でも車の場所が Wi-Fi 圏外。結局空港で SIM を買うことに。本当はおすすめの会社を調べたかったのに。時間かかったけどようやく送迎車と合流。いきなりドタバタすぎて心折れかけた。これから寮に向かう。どんなところなんか楽しみ。